皆さんこんにちは。副音ハーモニカ奏者の西川です。今日の969回目はフランシーヌの場合です。この曲は、私のライブ配信の168回目に一度演奏しています。でこの歌は1969年の3月30日にフランシーヌが、ビアフラの飢餓に抗議をして、焼身自殺をした、ことから生まれた歌です。紛争戦争だけでなく、世界中で膨大な数の子どもたちが、危機に瀕している、こういう世界をなんとか私たち大人は少しでも解決をしていく責務があると思います。私の反戦歌9曲目はフランシーヌの場合です。フランシーヌの場合は場合でしたね。みんな少しずつでも手を携えて、子どもたちを守る、そういう世の中に、していければなと思っています。みんな元気出しましょうね。チアラップ、チャヨー。それではまた明日。